今日のお題はエアコンがカビ臭いです。原因はエアコンの吹き出しのファンに油がこびりついています。隣がキッチンなので仕方ないのですが、これをムース状の洗浄剤で洗っていくというお話です。送風ファンを回して中がきれいになりましたので、空気が爽やかになりました。油は配管やディスポーザー内部だけでなく、エアコンの中に侵入しても汚れ、カビの原因になるのですね。きれいにして夏を迎えましょう。